なんかマネの虎とかそういう番組がありましたけど、あれね、まさにスタートアップとかそのエンジェル投資家とかそういう人たちがすごい増えてきた時代が変わってレベルがすごい上がったんです、うん、マネの虎の頃って投資する側もされる側もレベルが全然やっぱ低いというか、うん、実はそんな大したことないというか、うん、けど今はやっぱりもう、投資される側もすごい勉強してるし、知識のレベルも高いし、箸にも棒にもかからないアイディアっていうのは日本だとそんなに出てこない。でもこの間僕インド行ってきたんですけど、結構やばかったですね。どこかで聞いたようなみたいな、アメリカとか日本とかでやられてるようなサービスの焼き直しみたいな。日本でやると、だから侍とか行くと結構エリスグリのやつを一応出してきてくれるんで、目立ちたい。いや目立ちたくはないです、別にそういうわけじゃないですね。あ、もうそうなんだ、はい、でもさ、はい、なんかさ YouTube とかに出てるさ、はい、ああいうなんか目立ちたいあのハゲの社長とかいるじゃん。ハゲの社長って竹内社長。ああ、はい、はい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 。あの人金持ってんの？いや、あの人は、多分、堀江さんのこう想像されてる通りなんじゃないかなと思います。あんま金持ってないよね、あの人多分。なくはないとは思うんですけど、そんなにですかね。あ、はい、金持ってそうに振る舞う人たちって何なの？令和の虎の人たちって何なの？ああ、何者なの、あの人たち。やっぱみんなこうお金持ってるってことで、こう興味を集めて、個人の影響力をつけると。うん、いうのが今なんか流行ってる気がします。で、それでいろいろビジネスにつなげていくみたいな。なんか、カオスすぎて、わかんないんだよ、なんかみんな。そうっすよね。令和の虎とかやる人たちってさ、何なの？あれ何なの？だからなんか有名になりたいらしいね。うん、青汁とかもそうだけど、うん、けどお金はあるけど、有名じゃない人。有名じゃない人で、有名になりたい人ってめちゃくちゃいますよね。竹野内について。あ僕はあの人やばいってずっと最初から言ってましたよ、みたいな。あの人カツラなの？いやカツラはカツラらしいですよ。僕も知らんすけど、うん、イベントうちの店でやったのよ、はい、そしたらその時に空気を読まず、はい、竹之内くん連れてきたのシャンパン開けますとかっつって開けるから、まあ、うん、無下にもできず、はいはいはい、写真を撮っちゃったんだけど、うん、いや彼もでも典型的にお金はあるけど、まあ、今はなんかよくも悪くも有名にはなったと思うんですけど、うん、名声を欲しいみたいなコンプレックスをすごい感じますよね。レアントの話もあると、はいはい、もうちょっと本気の、うん、やりたいですね。やるんだったら経営者が輝けるステージを作りたいですよね、はいはいはい、経営者があの輝くというか、だからそういうのを作っていくのが俺はいいのかなと思っていて、うん、そこに出てくる起業家もめちゃくちゃ本物なんで、うん、日本でそういう人たちが出てくれるのかなっていうのはありますよね。あ、まあでも俺言えばってマジですか、簡単にそこで勝負がつくみたいなのが、うん、はい、なかなかできづらい。そうですよね、経営分かりにくいじゃないですか、時間もかかる。それはね、やり方次第だと思っていて、はい、だから B1 グランプリってどうやって優勝者決めてるかっていうと、はい、お箸の数なんですよ。割り箸を投票するようになってて、割り箸の数が一番多かったところが勝つ。そしたら1日で絶対勝負つくじゃん。経営者の能力って、はいはい、臨機応変にどんなお題を与えられても短時間でも結果を出す、うん、例えば別に飲食店経営者じゃないんだけど、うん、だけど一番バズるこの土地の B 級グルメを作って優勝しろみたいな、うん、来場した何百人に一番投票してもらう人は誰だろう、うん、という経営課題、うん、要は実践なんで、はいはい、何が起きても勝てるというような番組を作ったりするといいと思いますね。もうでも出ないんですか、ブレイキングダウン。まだまた次回出るんですか。はい、その日韓戦のに出て。